やっぱり、そうですね、あの心身どっかでやるかもしれませんね、最初に。さあ、その最初のシリーズどうか。あ、心身屈伸になりましたね。そうですね、でも高かったですよ、はい、まだ中にももっといい技ありますからね。日本のエース篠田、日高三中の3年生、曲はハンガリア曲です。次のシリーズを見ておいてください。そこからです、対角線に前方宙返りから2回ひねりすぐに前宙というあの方向変わるんですね。これも加点要素ですよ。女子の場合は基礎点 9.5 にプラス 0.5 の加点要素がありますが、そのボーナスポイントをもらえるわけですね。そうなんです。そうすると勝ち点が高くなりますから、10点からの採点となってくるんですね。あの余分な D の要素とそれから加点オリジナリティというんですけれど、独創性で10点になるわけです。その下の採点をしているのはかつての小鶴千代さん。この屈伸の後方に回転返りしました。高かったですよ。日本篠田のゆかの演技でした。あ、笑みが見えましたね。よかったですね。なかなかこの笑顔が日本選手から出てこなかったんですね。そうなんですよ。いや、しかしこの口を閉じた頑張り、新学生エースの篠田。あ、この心から屈伸ですね。やはりどうしても後半が屈伸になってきますね。そしてここは、あ、これは最後ですね。これは見事、高いですよ。